ですか。てってれーとてとてとってて、てってれーとてとてとってて、ルルルルstasiun band itu dari bento, jadi makanan stasiun. Udah banyak banget makanan. Iya iya iya. Tapi biasanya Eki band itu dingin. Dingin ya. Aku beli beef do manaka. Aku beli yang salmon shura harasu. Hummus itu. Kalau dingin, ikan lebih oishii kan? So lah, so lah. Begini guys. Sekarang kita lagi bos. いただきます。うまっ、うまお。弁当のクオリティ高いよ。マグロ、うん、卵焼き、うまいね。甘い。氷出していく気分だね。これイクラとトロサーモンハラス焼き弁当。うまそう。これはマグロチベットですね。まあ、定番の一番ベーシックな。ザ弁当のめっちゃ彩り綺麗。すごい親子丼だ。サーモンがいくらの親子丼だ。贅沢。いただきます。今北海道や。なんか新幹線といったら駅弁よね。名古屋。よー。ビアサージャン。あ？アクビアサージャン。毎回帰ってるから。ああ、そうか。そうか。おー、ワンギニア、オウム、ユスケです。イエーイ。空きれい。わお。なんかバカなんですよ。Shinkansen tiket. Bye bye. Yo. Hey. Hai, minasan. Nagoya ni tsukimashita ne. Nagoya desu. De, kore kara wa? Kore kara Bie ni. Bie. Kintetsu っていうラインを使ってね。また JR とは違う。JR とは違う。関西はまた違う線が主流なので。なるほど。そうなんだ。ここから何分ぐらい？1時間ぐらいかな。すごいね、結構お前の。まあでも計3、4時間だからまあそこまで。なるほどね。じゃあ行きましょうか。行きましょう。はい。
よっ、泥尿終わりだお。ポーラッカイス、うわいやレッツゴー。 OK ガイス、カラゲタカパイン。今は、近鉄の特急券を買うので、うん、はい、パスポートがスイカ使えないの。普通の電車使えるんだけど、早い電車だから。ああ。別で買わなくてもいいみたいな感じ。ええー。じゃあ、Limited Express Tickets。なるほどね。はい。行け。うわあ、帰る間がでかて。こっちが多分特急券で、こっちが乗車券。なるほど。一緒に入れなきゃいけない。よお。あ、さすとも？そう、ブルサーの。ええー。じゃないとこう引っかかっちゃう。OK guys, in India. Wow. 初めてだわ。俺もこれが分かる。ええ。新幹線みたいな。いいね。OK guys, 聞いた、マスク。おも。Wow. やっぱや。クルーズにはもうえ、なんかビジネスクラスみたい。いやーすごすごめちゃくちゃ今回めちゃくちゃいいじゃん。ナイスじゃん。悪事が来たのかな。わーおよー、なんか電車っぽくない。会議室、会議室メイドカフェ、これ色メイドカフェっぽいね。いや、初めてすぎる。おもろいな、これ。おもろい。これからね、松坂行きたいと思います。はい。はい、そこでね、松坂牛を食べる。はい。で、その後は、誰のおごりですか？あ、もちろん私ね。ボスだから。まあ、いや、まあ理由はない。まあ、理由は、相当あるよ。相当あるよ。相当あるよ。まあ、一番でかい理由は、ドリドが失敗しましたね。また引っ越しやりましたね。引っ越し、完全に俺たちが業者として進んだったから。ありがとうございました。はい。はい、Okay, kita bakal ke Masjid Zaka. Masjid bakal ke Mie. Tapi ke Masjid Zaka, video lainnya. Yup. Karena bakal memorable. Jai kesu. Hai. はい、皆さん、先ほどね、はい、松坂牛を食いました。食いましても、まあ、スターリングとかね。はい。で、明日かな。そう、今日は普通にホテル泊まって、そう、明日の夕方ぐらいからゆうすけの家にお邪魔させていただきます。はい、マジで楽しみだ。どんな人なんやろ、ゆうすけの。そうね、また明日だね。Okay guys, sekarang kita lagi di depannya Matsusaka Station. で、これからね、1時間ぐらい、そうね、ゆうすけの家に行きたいと思います。レッツゴー。イエーイ。マジでプラスアランすぎる。気になる。その何さんだっけ。そう、ヒデヤとケイコです。ヒデヤさんとケイコ。 OK、 パスモークはダディドンペン。よー、わー、イエーイ。よー、コンプル満タンですね。よー、アタップ、レッツゴー。うわ、狭いな。狭い狭いな。狭いな。これよりは広いことを願うわ。どんだけ狭いやろ。狭すぎ。レッツゴー。ナイス。え、サラ。 OK、 ini dia kereta kita yang benar. Let's go. Yuk.OK guys, kita sudah sampai. Kocok すぎる。マジか。OK, sudah siap buat keluar. What? Duitnya kurang guys. Guys, aku cas dulu ya. Masukin sini. Kartu keretanya 1000 yen. OK, masukin duit. Nice.え、OK、 ナイス、レッツゴー。あー、バル、よっ、ブランカ、よっ。 dari sini jalan kaki?
でかき、でかっ。でかっ、でかっか。おお。よいしょよっしゃ。うお。そっから出るんだ。そう、食べたままで出せるんよね。ジェリア、トムヒロ、ユースケ、ガイス。コンプラサイヤー、おつけにサーバー、モデルね。名前はフロンテック。ダリアメリカトゥーリスター。よいしょ。スペシャルコンプリンに、や、イトモデルはブックオープニング。ジェリー、イタンアプローサーサーブルダジェルブカニャ。うお。イサイブルディリギト。イグ。Kayak misalnya aku suka taruh misalnya kalau berat di sini kita bisa taruh sini bisa ngambil barang dengan mudah. Wah. Misalnya di hotel yang sempit space-nya nggak ada, kalau koper gini kan sempit ya, sempai. Nah, karena bisa berdiri aja. Misalnya aku ambil baju, mau ambil tanah, mau ambil tote bag. Wah. Ambil more. ドラえもん版だってやん。ドラえもんすぎる。ワルダジュガヤ。Jadi nggak perlu dikendurin. Iya. Buat kalian misalnya perlu bawaan barang yang penting-penting, misalnya lagi di kereta atau apa, pingin keluar lebih gampang, pakai perlu. Praktis banget gile. Gampang. By the way guys, sekarang aku mau nunjukin kalau interiornya ini keren dan aku suka nih. Terus banyak banget space-nya. Dan kalau model Frontec ini, space-nya 15% lebih banyak daripada koper-koper pada umumnya. Becah ya, Bebe? Becah, becah, hai. Kalau sama, switch mau ketik tangan. Nah. 普通のキャリーケースってスイッチさん入んないから俺全然に持ってんだけど余裕で入った。で、ini bukan cuma kayak gini guys. Wah. これ俺めっちゃ好き、これ。うん。超楽、マジ。そう。普通こうやって。Kalau gini harus biasanya harus dari tengah kan. Kalau ini cuma atas doang. Jadi enak banget. Dan luas banget. Volumenya banyak. Oke guys, lanjut. Jalan ke rumah Yusuke. Gelap banget. Gelap banget, gak ada lampu ya Yusuke. Lampunya dikit. Kampung. Tempat paling kampung. Di Jepang. Di Jepang aku, nengah, itu aku doang. Oh. Gak ada kombini di depan. Gak ada kombini di stasiun ya, tadi ya. Wadaw. Oh. Konbanwa. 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 Hideya-san. Kita, kembawa, kembawa, oh, apa ni siapa? Wah, kembawa, kembawa. Yokan mitai. Ih, ih, wow. Gawat, biasa punya rumah modal jangan ikut. Ini mikro untuk apa? Hmm, sangat cantik. いや、十、もう十人ぐらい。お邪魔します。お邪魔します。じゃあ、失礼します。うわ。お前、お金持ちですね。お金持ちの子ですね。お金持ちの子ですね。みかんがあるよ。みかんの量がすごいわ。グランドインドネシアの前に立ってるゾウに。ちなみに、青春っていう題目の。知らんけど。すごい。え、ユスケ誰に似てるの？いや、お父さんかな。お父さんかな。結構似てますね。結構似てるね。いや、めちゃくちゃ似てると思うかな。あ、ユスケどっち？ちょっと待って。あれあれ。こっちかな。顔が痩せたみたいな。おお。ユウちゃんか。マジで似てる。似てる。うわ、似てる。めっちゃ似てる。いや。ゆずけ、ゆずけ先輩、ゆずけ後輩だね。伊勢の方は明日回ろうと思って。どこ行く？大阪？え、今日、昨日、松阪牛を食べて。大阪。和田銀天。和田銀天。めっちゃ美味しかったです。まだ、あの、トロトロのやつが、ゆうくんのおばあちゃん。え？ゆうくん。あ、ゆう、ゆうくん。この家ではゆうくん。あ、ゆうくん。ゆうくん。ゆう。ゆうちゃん。ゆうちゃん、かわいいな、ゆうちゃん。お願いします。うおうおうおーい。ありがとう、ママゆずけ。ありがとうございます。ちなみにこれ、ほんの気持ちですが、ありがとうございます。あれは特許からです。さっきの大塚とジェロムが
コンボで紹介してるから、ね、俺らしいよ、俺らのコンボで やっとくか、プライド持ってね、そう持ってるから、持ってきてる、持ってきてる、かっこいいな。で、俺はやっぱりこの一番で新しいパネル使いたくて、名前はこちらですね、名前スコアスム、スコアスム、うん、でも確かめっちゃかっこいいね。そう、マジこのね、珍しいデザインだね、もかっこいいし、もうこの楕円な感じ、マジ、うん、アイコニック版が次よ、これアイコニックね、そうそうそう、マジでアイコニック、これなかなか、そう他のコップル見たことない、見たことない、ユースケのは俺のはね、このダイヤモンドの、あーね、お肉版が過ぎて、あもうこれに一目惚れです。いい名前やアーギエス、おー、この色、ディプティブ、おお、なるほどね。これがもう高級感がある。そう。もうこれに即決です。高級感エグいよ。そうね。なんか他の色あるよね、これ。ブラックとかピンクとかもあるんだけど。だけど、やっぱりこの色が一番高級感があるので。なるほど。なるほど。うわー、でかっ。えぐ。こういう食べ方もいいんですよ。うわ。ユースケ、これ家でやったことあるやつ。ない。大きさが。これ最高級。大噴発。肉屋で最高級。見たことないこんな。なんかあのマーブルみたいなさ、めっちゃ綺麗。でもね、あのやっぱり美味しいやつはね、容器食べれへんわ。そうですね。気持ち悪いなってくる。そうでしょ、食べれます。私は。自分が食べる。だいぶもう、あの、10年の腹になって食いすぎ、食いすぎ、おっさんの腹、いただきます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 、ホタテ、うまっ、うまっ、うまっ、じゃあホタテいただきます、ホタテ美味しい、ホタテめちゃくちゃうまよ、愛が出てるから、愛が、やっぱね、お母さん料理が、誰でもうまい。ちなみに今日のご飯もちょっと一応奮発していいご飯だね、山すぎる新潟のグルマさん旅館やん、わかるすぎる、ご飯ちょっと一つ食べていこうかな、わかるか、わかるか、わかるか、マイスターかよ、米わかるか、おめえ、いただきます、あーやっぱ全然違うわ、え、どうしますか、どっちどっちか、その風味風味あとツヤ、これ見た目の柚子系はどういう子ですか、まあ、あまり手間かからへん、おおでも俺に手間めっちゃかかります、完全に逆そんなにそこまで行動的じゃないから元々 ねだからどっちかしとジェロームとかトモ君とかはどっちかしとこう行動的な感じ、うん、まあ、そうですね、アクティブな感じですね、うん、そこをね、やっぱり教えたってほしいっていう、ありがとうございます、教えてます、教えてます、多分教えてもらっとるんやろ、まあいろいろね、その仲間でこう遊びながらの中から、うん、その吸収していくっていうような感じで教えたってほしいんですよね、そうだね、なんか確か一緒にいればめっちゃ楽だけど、一人だったら、うん、そうだよね、なんか家で寝るとか、みんなと一緒におればこうあれやけれども、一人でこうじゃあ一人でじゃあ活動できるかっていうと、そういうタイプでもないからね、今までがね、あそうね、うん、でも一人っ子からでも分かんないよ、いやでもなんかなんだろう、その競争心みたいなところは僕あのお姉ちゃんがいるんですね、二人兄弟で、でお姉ちゃんがいると結構こう例えばこういう食卓とかでも、うん、あの例えばすき焼きの肉が3枚あるとするじゃないですか、1枚ずつ食べてラスト1枚どうしても取りに行くみたいな、だからそういうところで競争心とかは兄弟はね、僕の中で兄弟がおるとやっぱりそういうおかず一つでもね、いやそうです、最後どうするとかねそういう取り合いになる、こっちも一人一個やもんで、ああやもんで三人兄弟やから、ああめっちゃ先手一緒で最後の一個は残しとくわけよ、まあ、僕らはもう最後も全部食ってしまう、あれ、ね、俺一人っ子じゃねえか、僕も好きさえあれば取りますいただきます、お肉とかいただきます、うん、うまっ、柔らか、甘っ、肉甘っ、うまっ、うわあ、かけるわ、うまいな、めちゃくちゃ美味しいです、めちゃくちゃ美味しいです、めちゃくちゃ美味しいです、うん、
だからキロナマスタカ牛の11、12体積求めたらインテグラルの0から1で体積求めようとかするの。理系ですか？え？本当に理系ですか？いや、微分積分は極めたよ。極めた？数学マグ。じゃあ数学マグしましょう。いや、小さい頃数学とか教えてもらってた。あ、そうなんだ。だからですね、数学の先生だし。まあ、多少ね。じゃあ、ユースケのお母さん、インタビューしますか。よっしゃ、はい、ユースケのママ、普段何してますか。普段は仕事してますね。あ、仕事？そう、何の仕事です。ジムっていうか、あの、違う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 、あ、ジム、あ、そうです、そうです。結構きついやん。引き抜きよ。え、どこで？おじいちゃんの代が、あの、レンタカーと、いろいろ車検とか車売ったりとか、そういう自動車屋さんを雇って、アパートとか、そういうのを管理しとったり。じゃあ家族の店ですか？そうそう、まあ家族全員でやっとる。なるほど。まあ、ジェルムみたいな感じだね。今俺と、いやいやいや、規模が全然違う。まあまあでも一緒だ、くくりに。まあ、こんな感じ。なんか、エグが見え？うん。わからへん？うん。なるほど。お母さんも働いてた？いや、お母さんは、まあ、主婦、主婦。で、お父さんが、牧師。喋りがね、すごいね。お母さんも喋るよね。お母さんも喋る。すごいな。なんか二人でそういう喋りの仕事かな。でも一応、前、私の、あの、英語の先生でした。お母さんが。そうなんですか。そうなんですか。学校で。学校で？学校で？そう。俺の、そう、英語の先生でした。え、そうなん？自分の親が教えていいの？あ。日本あんまないよ。珍しい。俺ちょっと恥ずかしいでいきます。最初は恥ずかしかったんで、自分のママとか。で、俺がいてちょっとあったら、なんか、あ、ママだから。ああ、なんかちょっと難しいな。複雑な気持ちやと。で、普段、なんか先生はミスというの。俺がミス。確かに、なんか変な感じやね。ミスクイスイとか。普段ママじゃない。でも、最初は恥ずかしかったけど、で、まあなんか、なんか慣れてきて、ママという。え、大丈夫？そっちなの？そう。大丈夫な、そっちなんや。みんなそれを理解して。そう。なるね。分けることになれたんじゃなくて、ママの子に問いてたんだけど。珍しいだけど。ちょっと僕から質問があるんですけど、大学卒業して、ユースケが YouTube をやるっていうふうに決めたじゃないですか。その時、っていうかその判断についてはどう思いました？僕はね、まあ普通であればね、安心なところ親としては、まあそうですね、まあ行った方がって思うんだけれども、高校生の時はね、ちょっと診断をしてたり、そうなんですか、ちょっとこう勉強で疲れてね、楽しそうなええ顔しとるんよ、うん、これをだからね、こう早稲田ボーイズさんとね、一緒にね、こう友達になってもらって幸せそうにしとるのがね、これはあかんぞとは言えないよ、ね、そうやな。まあ一回やってみろと。そうですね、うん、20代までに、まあ、ある程度自分の専門性とか、うん、まあ例えばトモ君であればバイロットのね道もあるっていう部分で、まあなんか探したらいいのかなっていう、うん、だからそんなに焦る必要はなくって、うん、むしろ僕は頼もしいっていうか、ね、みんなあのいろいろそれぞれに厳しい時代の中でね、やっぱりどうやってまずね、 YouTube っていうのもやっぱり即やっぱりもう大学1年生か2年生ぐらいからそのカメラ持ってやっとったわけで、それがまたすごいと思う、まあ、だから、まあ、大企業に行くのがじゃあ幸せかっていうと
僕はそうでもない。親としてはもうちょっと時代が変わりつつあるっていうのもちょっと分かってきとつあるんよ。ずっと大企業で、勉強して大企業入ってそこそこ安定な暮らしをしとればええんやっていうのは俺らの若い時の話であって今はもう違うんよ。それよりも自分で自ら稼いで食っていくその力をやっぱ養ってほしい。悪いことはあかんけれども、ちゃんと真っ当な仕事で、ちゃんと一生懸命働いて、うん、とにかく自分が今与えられた仕事、うんね、日々で、まあ、そう、うん、そうです、一生懸命やりなさいっていうことが、うん、その一番大事なことだよっていう。Quotes of the day。そう、そうだね。まずはやって、うん、で、まあ、断るタイプ。いいことはいつもお金だけじゃない。関係とか人関係とかそうだからポジティブバリューが、うん、まあ今じゃなくて多分10年間後とかそう、うん、あるんだ、うんうん、そうそうそう。いやーよくないいやなかなか珍しい。回り回ってこうまた帰ってくるわけよ、ブーメランのように帰ってくるわけよ。いつ帰るかわかんないけど絶対、うん、そう。でそれを求めちゃダメなの。あ、なんかやってあげたからなんかちょうだいとか、あ、それはダメ、うん、そういいことが多分他の人から、うん、なんかその A さんからじゃなくて、まあ、周りから周りから。Okay guys, wow, ini kamar siapa? Kamar tamu untuk tamu. Kamar tamu, wah, futon nih. Ya boy. Ih. Wow, tangganya banyak banget. Wow, wadidau. Naga Zani Hong. Yang banyak banget. Dan庭とか。庭あるの。gile。これマジグリバガット。料亭じゃん。何ここ。あ、ここあれやん。やらして。ご飯提供するやつ、うん、あ確かさ、ここ入るときにここ踏んじゃいけないんあ、そうなの。こうやってそれ神社じゃない。いや、こうやってなんかね、なんかスリッて行ってうわえぐいよ、これ通す。うわすごちゃんとさ、いいやってんの。これバカやば、うん、やば手入れめっちゃ大変じゃない。ジャパニーズ庭園すぎる、これワリダオ。好きでね。あ、そうなんだ。おじいちゃんが作った。なるほどね。うん。しっか。まあ作ったっていうか、まあおじいちゃんが頼んで。うん、マスユスフ。はい。kita udah selesai makan。じゃあ aku memandu kamar semua ya。Oke、okay. okay.。kita lihat-lihat rumah Yusuke。ada ini。ini ini kita。歩けない。ここにリビング。リビングルームね。オッケー。花は花、花。花がだ。花こっち。ああ。花こっち。ああ。ルームは大塚アジア。で、ここ第二。うん。で、次に。次に上瀬。あ、上瀬。上瀬。え、ね。で、お。あ、さっきの4。次に、カマルマンディダン。あ、サメンダイ。はい、先生、こちら。あ、もうダブル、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 ダブル。ダブル、あ、だ。お。はい、じゃあ、こちら、マイクタンガレ。オッケー。ユースケの部屋、気になるな。あ、やっぱ。ユースケの部屋はどこ。あれ、まだ。2階。おお。別に、まあ、うんと、オランとは、たまる。オランとは見ようぜ。ブチャンダブチャンダ。ああ、詳細。ええー。お、バタブチワじゃん。バタブチワ。お、僕バタブチワじゃん。めっちゃ大学の。で、こっちが、まあ、さっきの下のエントランスを見れる場所。うん、おお。わお。この棒の。あ、これは、あの、スプリティモニアみたいに、見とるんよ。なるほどね。じゃあ、やってみて。向きが悪魔って。わかるな、ここから降りる。はい。ユニークですね。和式な家って感じ。めっちゃキラ、近い。さっきからずっと。最後に、カマラ君。おお。じゃあ、入ろうぜ。あおお、広っ、広っ、広っ。
スからほぼ物置部屋。え、広くね？めちゃくちゃ広いな。いいな。いいね。睡眠、睡眠か。そう。睡眠早い。アッパイリ？アドリル。アブラメ？デュエルマスターズ。あ、知ってるわ。知ってる？俺戦えるんだよ。俺ルールマジで。マジ？知ってる。うわ、めっちゃバカギレ。おちゃん、待って待っていいか。おお、いいね。日本の高校生絶対使う。そうね。なるほどね。次の感じの局地をね。なるほど。数学やらないでほしい。お前が一番したいやん。お前が一番すぐやんだから。だからさ、これぜひやんかと思ったさっき。いやいや、おらんでしょ。いや、俺のブルワン。あの家のブルワン。ああ、卒業のまま。え、小学校が一番ユースケね。小学校やばいよ。ユースケの小学校マジ重い。やばいよ俺。探して探して。もうね、一瞬でわかる。小学校あり。あっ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 あ、めっちゃ太ってるね、小学生。顔変わらんわ。顔変わらん。顔マジで変わんない。だって、ここの中心部分だけこれ抜いて、ポンつけてる。やば。めちゃくちゃデブやん。懐かしい。いや、おデブやな。でも、お前、スイミングいつだから？いつ？スイミングは幼稚園から小4。あー、かわいい。これ小6だから。かわいいな。かわいいな。めっちゃ太った。めちゃくちゃかわいいな。でも今痩せてるでしょ。痩せてるね。エドケーション任せてもらった。ヤギリジョギャリ。かわいいな、ユースケ。かわいいわ。ユースケ、お願いっす。お前かわいいな。プクプクやん。なんか顔赤。じゃあ中学校見よう。あ、結構立派ですね。中高一緒？そう、中高一緒。こっちだろ。え、これ一人一人？まあ俺の学校だったら、うん、自分でメッセージとか作る。あ、あったあったあった。あったあった。まだ言うすけ。あ、あ、え、あ、こう。ちょっと何これ足組んじゃって、ちょっと。いや、これ指定されたい。いや、でもイケメンだよ。ね、イケメンだよ。いや、イケメンだわ。これハン。違う違う、ハン。マジでハンドル似てる。はい、皆さん、これがね、あの、部活、はい、中学バスケ部のゆうちゃんがいますね、ゆうちゃん。ゆうちゃん。ちっちゃいね。小さいね。他の人と比べると。いや、細いね。気持ちはわかるよ。俺もちっちゃい。え、あいつバスケ部だから、お前、だから、すごいか。だからバスケ部、うまい。そうそう、中学バスケ部。あ、そう、中学だけね。へー、懐かしいな。なるほど。めちゃちっちゃかったね、この時。そう。てか痩せたね、その時。そう、バスケットボール部でめちゃ痩せた。あー、なるほど。なんか首がね、バスケ部の監督のクミスが結構バンギアン寄りだよね。そう、いや、お前のジャンルみたい。お前懐かしいな。いや、こういう写真もいいよね。うわー、体操服ダッセー。俺らと一緒だ。めちゃくちゃダサいな。ダサいよな。中学校2年バリじゃん。そんなどうだったんや。バリ行ったんだ。ATV やん。ATV やん。そんなちっちゃい時デビューしてたんだ。え、これワメだじゃん。違う。あー、スキー合宿ね。おっ、おい、出た。かわいいね。かわいいね。かわいいね、ユースケ。でもちょっと太ったね、冬。そうね。スキー合宿もあるんだ。あるあるある。いや、やば。めっちゃ楽しいよ。俺もいやー。こっち側だからだわ。俺そこで初めてスノボ習って。俺もそう。なるほど。めっちゃ楽しい。めちゃくちゃ楽しい。俺中2の時だっけ。俺も中2の時だっけ。なるほど。修学旅行とは別だもん。別は別羨ましい。ないわ俺だ。これ何。これ体育祭。体育祭。そう、これ毎年あって、で、チームで分かれて6色、赤、青、いろんな色に分かれて対抗戦で戦うんだけど。一緒一緒一緒。まあ大体ね。大体一緒。上級生が下級生に教えるっていう過程でめっちゃ仲良くなった。何これ、合唱。うん、歌う。これなんジェロもプロだよ。そう、ジェロもこいつ。これが学校内。学校内。そう、学校内。中学でなんか賞があって、中学全体で、で高校全体で賞があって、でその中で競う。なるほどね。じゃあこれクラスごと。
クラスごと。なるほどね。俺がまあ部活。部活。ああ、うん。これマラソンで。鈴鹿サーキット。これあいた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 。あ、バイトマラソン。これ鈴鹿サーキットでマラソン。え、これユウスケだよね。ユウスケだ。ユウスケユウスケユウスケ。これでもなんかちょっと太いね。結構デブユウスケ。ユウスケ軍でって。